はい、どうも、うみです。本日もテイルズオブザレイズやっていきます。今回は四足音の塔踏みつき編を登っていこうと思います。で、メンバーは私の好きなテイルズキャラ推しトップ4で登ってみたをやっていこうと思います。はい、2回目ですね。今回は女性編ですね。女性キャラ編。先々月ぐらいかな、確か男性キャラね、トップ4でね、全部ね、60回まで登り切ったんですけども、今回はね、この私、女性キャラを選びました。もう真剣に悩みに悩んで、そしたら1位がソフィー、2位ジュディス、3位マルタ、4位イリアになりました。いや本当に迷ったわ、女性キャラみんな迷った。1位もソフィーも大好きだけど、ジュディスもめっちゃ好きだったからここも迷ったし、あとでまあとりあえずトップ4はこれで、びっくりしたびっくりした。はい、そのどこまでだろう、あ、アリスちゃんまでですね。うん、12位までちょっととりあえず選んだのかな。はい、なんですけどこんな感じになりましたね。5、6、7、8、9、10、11、12とこんな感じになりました。よし、じゃあ早速登っていこうと思うんですけども、今回の四足音の塔めっちゃむずくなかった？私だけなんか57回ぐらいがぐらい、そんぐらいがなんか1回めっちゃむずいのがあって、大丈夫かなってすごい不安なんですけど、まあ頑張ろう。あ、ありがとう。あれ、イリアが回復してくれたのか。よし、じゃあ私今回はね、やっぱ自分で選んだ1位のソフィーを使っていこうと思うんですけど、まあ、ちょいちょいキャラ変遷しながらもやっていきたいな。個人的にジュディス使うのが私めっちゃ好きなんで、このザレイズでは。よし、まあここは大丈夫ですね。 あと55回も結構やばかったんだよね。やばかったよね。あ、ちょっとコンボが途切れちゃった。よし、ほいと、ほいと、ほいと、よし、エクスクロー発動。よし、かっこいいかっこいい。で、ここって今回何だったっけ、あの属性、炎、地面、光が効果抜群かな。ってことは結構相性は良さげだね。うん、いいはず。いけるいけるいける、頑張ろうみんな。よし、女性の力を見せつけてやろうぜ。あ、ちょっと待って、イリアがやばい、イリアがやばいんで回復しよう。おいしょ、よしよし。で、マルタを狙ってるけど、ちょっとこの炎症が、あー、クソ間に合わんかった。ここは薪を使っちゃおう、使っちゃおう、使っちゃおう。よし、じゃあこっちのが効果いいのかな。はい、よし、使って、おら、とりあえず一人ずつでもいいんでやっていこうと思ったけど、まあ、あ、いいねいいね、一人いなくなった。よし、じゃあちょっと回復をしたいな。マルタの回復、痛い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 、よいしょよいしょ、優勝と、はいのはいので、競争発動しての、よし、はい、いいよ、めちゃくちゃ回復した。でもイリアもね回復してくれてるんで、すごいそこは助かる。回復キャラ2人いるからね今回、そこは心強い。よし、次が何だったっけ、54回。あー、まだ大丈夫なの。いやマジ55回、とりあえずそこを頑張らないといけないんですけど、めちゃくちゃ不安です私。よいしょ、よし、あのソフィーのね、早く裏競争も欲しいな私。ちょっとジュディが危ないよ、ちょっとジュディを回復しよう。よいしょ、多分イリアがしてくれてるけど、一応私も回復は専念しながらやっていきたい。よいしょ、あ、いいよいいよ、ここはいけるね、余裕余裕。はい、54回は余裕でしたけど、次がやばめだった。誰だったっけ、誰かわかんないけど、あー、そう、ここやばくないめちゃめちゃ最初見たときびっくりしたもん、嘘でしょって思った。いや、やばくないちょっと待って、イリア大丈夫かな。一応イリア回復してみたけど、あ、マルタがやばいな。これは薪を使ってとりあえず1体ずつやった方がいいけど、こっちでまとめてやった方がいいかもしれない。おいしょ、じゃあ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 使っていこう。じゃあとりあえずソフィーちゃんから、はい、これ2人ぐらいに、あ、よし、あ、当たらないか。でじゃあマルタのこっちレイディアントロア使おう。よし、これでちょっとジュディとマルタが減ってるから回復しての、でまあちょっととりあえずじゃあここで、まあ、今日は一旦中止して、ちょっとなんか重いね、めちゃくちゃ重いよ今めちゃ重い、めちゃ、あ、待て、あ、でもこれ大丈夫だね、そこまで1にはならないから。じゃあジュディの魔境を放ってもらおう。はい、今誰、あー、アスカが魔境打ったのか。
はい、え、じゃあもう使っちゃう。はい、よし、これも相性良かったよね今。あ、いいね、結構減った、結構減った、よしよし。じゃあ、あ、待って、ノームが危ないね、危ないけど、あ、いけるいける、よし、ノーム、ノーム死んだ、これはいけるいけるいける。でイリアが回復してくれてて、いいよ、イリアにじゃあ回復はお任せしよう。はい、私とあのジュディで攻撃をするんで、おいしょ、よし、やっていこうやっていこう、畳みかけよう、おいしょおいしょ。いやー、ちょっと待って、あー、やばいやばい、変なところで間違った、キュア使っちゃった。じゃあ使っちゃおう、ほい、よし。ちょっとね、ユーリートの魔境は1になっちゃうんで、みんなよっしゃ、クリアしたとりあえず難関はクリアした危なかったけどね、アスカに魔境打たれた時は。とりあえず55階は登れたことがもう、もう褒めよう私そこをまず褒めて、でちょっと混ぜた、わー、よかったよかった、回復して今、おいしょ。これ危ないな、おたおためんどくさいな。これ確か MG 減らしてくるでしょ。じゃあとりあえず減らされる前に使っちゃおう、おいしょ。よし、ソフィーはね、あれ競争じゃない、精霊層も今溜まってるから、おいしょ。あれ、ちょっと待って、ソフィー、ソフィーどこ、ちょっと待って待って待って、行かせるな行かせるな、絶対に。マルタはなんか炎症かなんかして、ね、地道にやっていってほしいんですけど、ちょっとイリア狙われてる、イリア回復できるかな。あ、できるねできるね、よいしょ、よし、じゃあ、あー、いかんいかんいかん、やっぱ狙われてるね、おいしょおいしょよいしょ、ちょっと回復しよう、じゃあ、おいしょ、あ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  MG 減らされた、おしダブルでスカラーガンダンを浴びせた。なんか重いね今日、めちゃくちゃ重い。まあ頑張っていきましょう、その重さにも負けじといきましょう。50、あ、次やば、あー、そう、ここがたんだよね、めちゃくちゃ私個人的にやった時に、あれこんなに強いのって思った、2人なのにめちゃくちゃ強かった。おいしょ、おー、あ、ちょっと待って、イリアがやばい、イリアがやばい、これはイリアを助けに行こう。よし、助けながらの私がヒール、ヒールじゃない、キュアで、よし、助けての、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、ジョニーも結構危ない、あの少ないからやっていこう。よし、じゃあ1人ずつやって、はい、ジュディも使っちゃおう、これ2人に当たればいいけど、当たるかな、当たってない、当たってないけども、まあまあいいでしょう。よし、じゃあちょっと遠くからジュディ、よしよし遠くからスカラーガンダーとマルタのこの競争でなんとか、ちょっと、うわー、やり直そうかな、やり直した方がいいよね、やり直そう。いやー、まさかね、魔境を選んでる最中にちょっとやられちゃったんで私の選ぶスピードてか、まずマルタをそんな選ばなくて、とりあえずイリアを使えばよかったのかな。まあいいや、とりあえずやり直して、絶対に死なせない、とりあえず60回まではこのメンバーで行くと私は誓った、誓うの、誓ったっていうか今誓った待って、イリア狙われてるからとりあえず逃げよう。よし、でもう一回ソフィー、ソフィーに、あー、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょ、イリア待って、イリア、あよかった、まあまあまあ、いいやいいや、とりあえずジューディー使って、そうだ、やり直したから魔境が溜まってるんだ、使ってない、重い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 、今最強に重かった、おいしょ激重だ。よし、ちょっと重いんでね、ロードがめちゃくちゃ今時間かかったおいしょおいしょ、で、あ、間違った間違った間違った、ちょっとキュアする癖がついてるまあいいや、あー、なるほど、マルタが2人を相手してくれてる、ありがとう、超有能マルタだ。よし、じゃあエクスプローの方を発動しよう。よし、よいよいよ、あ、いいね、全然みんな減ってない、マルタが超有能だ、おいしょよいしょ、あ、いいよ、クリティカル発生した、おら、よし、じゃあそのうちにちょっとスカラーガンナぶっ放そう、このクリティカルかけるね、スカラーガンナ超最強だからよし、いいよ、57、58、59か、次いい感じ、まだみんなね2桁あるから、アニマもいけるいける、60回までいけるよ、もしかしたらフルでいけるかも、よいしょ、あー、でもここ強いんだよな、やばいやばい、イリアがやばい、うわっ、ちょっと
さあさあ、よし使っていこう。じゃあ使っていこう。こっちこっちこっち、よし、はい、これで相性はいいんで、オラッとしていっての、はい、いいよ、だいぶ減らしたんで、あとなんかスカラダナとかいろいろ。うわっ、ほんとごめんイリア、さっきはまた見てなかったよしよし、とりあえずこれでレイディアントロワーをしたんで、ちょっとは保てたんですけど、いやでもまだ危ないな、マルタ危ないよ。よいしょよいしょ、ちょっとマルタの様子を伺いながら、よし、じゃあ回復させながら、あ、ありがとうありがとう、イリアが捨ててくれたね。はい、よいしょ、でジュディを回復させよう、多分、あ、してくれてたね、ありがとうで私の出る幕じゃなかった。もうちょちょ、ここはね満タンでいきたいな、次なんかの50-60回なんで、ちょとりあえずジュディ回復、よしよしよし、イリアがねマルタを回復してくれてると私は信じていた。よしよし、大丈夫大丈夫、頑張ろう頑張ろう、あとちょっとこいつだけ、ほら、よいしょ、よしさあ60回、もうめちゃむずかったんだよ私やった時。とりあえずロイドは、あれか、地面に弱いから、でコレットがあれか、光に弱いんでコレットがやりやすいかな。いやそうでもないか、まあ属性に合わせた魔境をぶっ放していこう。ほいっとほいっと、あーっと、これはいけない波に乗っちゃいそう、乗っちゃいそうなんで、じゃあイリアがカラミティバレットが、はい、ロイドに相性いいのかな。ほい、そうだよね、あれ大丈夫かな、違うかった、違うかったかなえ、カラミティバレットって、あ、カラミティバレットあれじゃん、あの琥珀じゃん、炎じゃん、あーもうしくった、しかもこれも間違ってコレットに打っちゃった。あ、でもなんかもうあれ、琥珀がやられそうなんで、じゃあやっていこう。あーしくったでも琥珀にも当たってんだってことだよね、こんなに減ってるから、よかったよかった、近くにいてくれてよかった。ちょっとこれどうしよっか、琥珀からとりあえずやった方がいいね、琥珀にはもうその魔法とか打たせないように気をつけながら、ちょっとソフィーがやばいんで、じゃあこれパンプキンしよう、パンプキンでちょっと魔境をMG を増やして、およ、はいはいはい、いいよいいよ、ロイドにめっちゃ聞いたね、うわー聞いたけどロイドまでこれになっちゃったか。じゃあガードしながら、よしよし、ありがとうありがとう、マルタが隙を作ってくれてるんで、ちょっとピンチになったら使おう。ほい、あ、いいよいいよ、怖く、あ、よっしゃ、あ、待って、お、これはマックスエクステンションを、はい、コレットに使って、で回復しよう。ほい、これでイリアを回復させて、あ、いいよ、待って、いけるんじゃない、これレイリアントロワー絶対効果抜群でしょ、結構減るんじゃない、あ、いけた、これもういけたよ、ロイド、あ、じゃあ、あ、でもマルタはちょっと回復系なんで、あれ、よしよし、いけるいけるいける、やったじゃあもうこれみんなぶっ放していけばいけるんじゃない、はい、でソフィーもね精霊層あるんで、あーよかった、またフルコンボできた何回かやり直したけど、まあそこは多めに見て、はい、いや強いよ女性陣、私の推しキャラちゃんたちやっぱ強い、おいしょ、いけるよね、これでロイド死んでくれるよね、大丈夫かな、よっしゃー、綺麗にみんな使い切って終わったやった、でも私の一押しのソフィーでね最後締めることができました。いやー最高、女性陣もやっぱいいね、もう可愛いんだわ本当に、推しは可愛くて強い、最強。